バイトを辞めた私は、彼と結婚前提の念願の同棲生活をスタートさせました。もうすぐ結婚式なのに、彼の会社は最近特に忙しいみたいで、二人でゆっくりする時間もなかなか取れません。今から？いや、会社の先輩と飲んでてさ、どうしてもうちに来たいって聞かないんだよ。でも何も出すものないよ。あ、いいよいいよ、ちょっと飲み直すだけだし。とにかくあと15分くらいで帰るから。ちょ、待って。もう。ただいま。はいはい。ゆずき、こちら会社の先輩の堀さん。いつもお世話になって。いやー、どうも遅くにすみま、すみませんね。いえ、はじめまして。なんで。先輩、上がってください。僕ちょっとトイレ行くんで。ミオンちゃん、久しぶりだね。あの、お店のことは。大丈夫大丈夫、何も言わないって。とりあえずお酌でもしてもらおうかな、新妻さん。先輩には本当お世話になってるんだよ。ゆずき、ほらついであげて。どうぞ。おっとっとっと。あ、しかし驚いた。そんな、私なんて。ごめんね、うちの会社今忙しいから、イチャイチャする時間もないでしょ。いや、別に。ダメ、我慢しなきゃ。せっかくの新婚、本当は寂しいよね、ミオンちゃん。もう少しおつまみ。ミオン、来ます。はあ。どうしよう、このままじゃ私。奥さん。僕も手伝いますよ、お邪魔してるんだし。結構です、もう温めるだけですから。 A few moments later。 隣の部屋随分と気になってるみたいだね。ちょっと。驚いた、彼かなり酔ってたからね、すぐ寝ちゃったよ。うわー、失敗した、あのまま寝ちゃうなんて。あの、参ったな、今日の会議の資料まだ準備できてないのに。悪い、俺ちょっとシャワーだけ借りていくわ、すぐ追いつくからさ。わかりました、じゃあ先に行ってますね。あの、ゆずき、先輩のことをよろしくね。行ってきます。行ってらっしゃい。あの、堀井さん、私の悪夢のような新婚生活はまだ始まったばかりだった。